俺は今苛立っている。手加減はできそうにない。それはこちらと全同じ。弾いたのか。我々のケンニーと似ている。かなりの勢いでチャクラを消してるチャクラがあります。なりかけ様、それはなんだ。このチャン、そして一人で突っ込むな。こいつか。感激だ。ダル、水遁の用意は常にしておけ。ああ、こいつら雲隠れの常任、中央のでかいのは雷影だ。簡単には通してもらえない。雷剣雷光中そんな、ジューゴ、ひるむな。これは現実だ。サスケ、助けに出てきてやったのにさ、なんだよその言い草。他に仲間がいるのか、あたりを調べてみろよ。歩くとやってらんねえ。倒すしかない。ぶっ殺してやる。とんでもないチャクラしてやがるぞ。もらった。今持ってるね。まずは一匹。時に捕らえられるわしではないわ。死ね。あいつ、雷影様の一撃を食らって。これは現実か。俺としたことがクソ。チー、何寝てやがる。勝てっつ。殺してやったぜ。次はこいつだ。ひどい。エルバー、霊力と貫通力を高めた突き攻撃、大した術だな。ダメか。あ、ダメだな。ライガーバー。あれが雷影の忍び体術か。が万華鏡シャリンガンか。ライガーボムを食らって生きてるやつなんて今までいなかった。ああいう天才はたまに出てくる。うちはサスケ、しぶとい。ライトに弱すぎるかな。これじゃ美獣並みだぞ。おい、カワタロ。アマテラス。炎と炎だ。ただの炎じゃない。近づくな。雷逆星。黒煙をコントロールしたのか。雷影を舐めるな。おどめだ。砂。これは砂漠のガラ。これが消えない炎、アマテラス。すまない、
風影殿。なぜ邪魔をした風影、返答次第では許さんぞ。ボス、シー、早く止血しろ。お前の目は昔のまま。復讐を生きる糧としても何も解決はしないことを俺は実感してきた。帰って来られなくなるぞ。俺が帰ったとしてそっちには何がある。お前とは違う。それに雷影や暁にやられた者たちも黙ってはいない。どの道こいつに未来はない。お前は俺と似て色の闇を歩いてきた。はとっくに目を閉じた。俺の目的は闇の中にしかない。ガロ、分かっている。なんとレイザーサーカス。これ以上の絶対防御だ。ヤバそうだな。なんだあれは。力か。両目の万華鏡を開眼した者だけが手にする力。第三の力、スサノオだ。スサノオだと。これが万華鏡シャリンガンである。だるい、砂の衆、一旦下がれ。断層の居場所は突き止めたの。案内しろ。まだ。放っておけ。それより断層だ。早く案内しろ。どうしちまったんだ、サスケ。あちらも無事か。サスケのやつ、この隙に逃げたみたいじゃん。すぐにサスケの後を追うぞ。どうやら上へ向かったようです。ナルト、お前ならどうした。おかげでナタが外れたのはいいけど。よし、来たな。上か。やりおる。サスケ、断層が逃げたぞ。静影様と長十郎はここに。国家追いはやめなさい。では暁の族はお任せします。カリン、来い。出た、水影様の血系限界、養豚の術。よく見ると、やっぱりいい男ね、内葉の一族。邪魔をするな。とろけるようなキスをして。嫁使ってんなよ、ババアのくせに。サブザさんをやった人、こんな僕に、本当に。影様、参戦しないなら頭を下げておいてください。またそれか。長十郎。は、はい。ダメカレイ、かよ。体中の細胞が痛む。もうリスクか。これで二人っきりね。こいつ殺されたのか。待ってたからおかしいと思ってたけど。あなたの横、その壁はさっきの攻撃の時に蓋をしておいた。これでここは完全な密室、逃げ道はないわ。フットン公務の術。サスケは？あの壁の向こうか。溶けている。やばい、サスケのチャクラが弱まってる。悪いけどあなたを助ける気はないの。今度は三の霧が。なんだに。これはあの男の成長しているのか。いつの間に。雷影にやられる前に仕掛け。なんだ、復していく。
助け、大丈夫か。濃度変えないと。手こずってるようじゃぜ。わしらもそろそろ参戦するか。わい、ドトン荷重岩の術。じゃあの陣トン限界剥離の術。サスケ、サスケのチャクラがない。ただごと分子に近いレベルでバラバラにしたんじゃぜ。サスケは、サスケはどこだ。あれ、土影、サスケはどこだ。夢だった。何をするそのチャンス。まだ残って、そうわめくな、ないかい。俺の名は内葉マダラ。俺の目的、月の目計画についてだ。